2007年4月9日、旅7日目、最終日。今日は旅最終日、サイトバルコフン郡に向かった。一見すると小高い山のような場所だが、ここには日本初期に生きていた人たちが眠っている。彼らが生きていた時代と僕らが今生きているこの時代、生き方、考え方などに何か違いがあったのだろうか。それとも僕らはずっと何も変わっていないのだろうか。そんなことを考えながら、広大な土地を歩いて回った。近くには永遠に続いているような桜並木があって、菜の花とのコントラストは非常に綺麗だった。1週間かけて九州を巡ってきたわけだが、最後に僕を迎え入れてくれるかのように桜は立派に咲き誇っていた。この桜並木を抜け、僕の旅は終わった。同時にずっと抱えていた孤独や寂しさも薄れていくようだった。誰かが誰かを求めるのは寂しさを埋め合うためではなく、この世界で見ることのできる喜びや感動を分かち合うためだ。日常にある小さな喜びや感動を多くの人々と分かち合えたなら、この世界は変わるかもしれない。桜はその役目を終え、来年に向かって命を燃やし始めた。どうなんだ、あの子Yeah.
まだ何もできてないけど遅すぎることなどないぞ。そうだ今だここで僕らは走れ。あの頃と